ソ閉まってる。おい、さっきも開いてたぞ。なんとか開けられないか。ダメ、電子ロックだ。そんじゃ他の方法。見たか、キーカード、ケツのポッケ。ああ、任せろ。おい、待て待て、ここでやるのか。人が多すぎるだろ。ささっと抜き取るだけだろ。はいはい。さすが。あ、惜しいね。プロの仕事に感動しちゃったよ。オーケー。ほんじゃ本番行くぞ。これつけてけよ。最高。頑張れよ。サリーもな。手を挙げて。はい、ビクター。ナディーンちゃん、会いたかったぜ。今回は私の勝ちだね。本物だったら今頃天国ってか。道が一番って気づかなかったよ。そう、わかるでしょ。おめかしも仕事の一部なの。たまにはね。決まってるじゃないか。君には負ける。こういうとこ苦手。英語が分かる人と会えて少しホッとした。アメリカ人でもね。アメリカなまりは好みじゃないの。バーに行くけど何か飲む？スコッチよ、スコッチ。相変わらずね。ネイト、聞いてたか？聞いてたよ、お姉ちゃんとイチャついてんのをね。しかもあのナディーン・ロスと来たもんだ。ナディーン・ロス、あの傭兵会社のリーダーか。なんだっけ。ショアラインだ。それだ、サリー。揉めてたよな。それ以上だな。でも根に持つタイプじゃなくて助かったぜ。準備いいぞ。よし、そろそろ行くよ。サリーも気をつけてな。ありがとう。いいか。ああ、行こう。まずはウェイターがいそうな場所を探さないと。厨房から一人おびき出すのは。んじゃ、厨房に行ってみるか。すげえな、これ一体何人分の食料だよ。他の手を考えよう。
鍵がかかってるって。確認は大事だろ。それで？まあ開かない。ほら。うまいぞ。そこに通気口があるな。姉さん、ちょっとこれ見ろ。それじゃ電気つけるぞ。だけここは電気が、懐中電灯。それも足りない。タバコ吸うやつがいると何かと便利だな。体力ないけど。匂いだけでちょっといい気分になってきたぜ。運転はサリーだな。ダメだ。樽の裏から入れるとか？ヴィンテージワインだらけだな。これならアルカサルも満足してくれっかも。それはありえないだろうな。よくやった。サリバンはナディーンと話してて大丈夫なのか？ほら、あいつの部隊はヤバいって話。サリーなら心配ない。口だけは達者だからな。こっちだ。ほら、通気口出られるな。全然平気。手伝わなくてもいいぞ。俺はライター役だ。ライターね。登るぞ。やったね。思ってたより狭いな。ほこりっぽい。Tedesco mi pittare un zero con il parrucchino in quella roba sul naso. Portali. Sciacqua tu dei piatti.Curano tutta questa roba. Sono pezzi rubati ai ricettatori. Si chiama. Sincenna空気を吸えるぜ。
あれを見ろ。あの電波塔がある建物。あれは基地局だ。何？まあ、あれが電源室だ。みたいだな。まずはこの門を越えないと。サム、こっちだ。押してやる。ああ。重くなくてよかった。ほらよ。サリ、ワインセラーから出たぞ。電源室に向かう。そっちは。おい。サリきっと電波が悪いんだろう。無事だといいけど。インゴ、キッチンだ。やっぱ閉まってるよな。サム、見ろ。ここを登れば厨房に入れるかも。よし、やってみよう。持ち上げるからはしごを下ろすんだ。よし。どうだ？誰か来る。ボナセラ。ま、che sta facendo？手加減してやれって。なんだよ、パンツ一丁で起きるだけだ。経験あんだろう。だな。俺はこれを着る。お前も探せ。よし。オッケー。電源室に行くぞ。サム、どうだ。ああ、このズボンちょっと細すぎないか。それが最近の流行りなんだよ。マジ？似合うわけだ。鏡見て言ってんのか。タグ。じゃあ俺はこれからホールに戻るで。サム、どうした。サム、サリー、最高。みんな聞こえてるか？そろそろ電源室だ。もうすぐ着く。多分。